地球の内部には地表とは異なる文明都市が広がり、地底人が暮らしている。そんなのはおとぎ話に過ぎないとあなたは思っているだろうか。第二次世界大戦が終結して間もない1947年、米軍人で有名な飛行探検家であるリチャード・バード少将は大規模南極観測プロジェクトハイジャンプ作戦を決行していた。2月19日、探検飛行中のバードの機体は突如薄いピンク色の霧に包まれる。やがて霧が晴れると、氷原があるはずのその場所には緑豊かな渓谷が広がっていたんだ。そしてバードはさらに驚きの光景を目にする。ゾウの親子が走っているぞ。いや、あれはマンモスと。バードの不思議な体験談はここまでのはずだった。しかし後に発見されたバードの日記にはこの続きが克明に記されていたんだ。私は地底人と出会い人類への警告を受けた。ミッドナイトムーン。マドモアゼ、突き照らす今宵も最高のヘモグロビンを。ミッドナイトの諸君、ミッドナイトムーンへようこそ。私がヴァンパイアの剣だぞ。You know? 私は闇人形のヤミリ。あー、かゆいかゆい。左手の小指を蚊に刺されましたわ。君に左腕はないだろう。さて、今宵お話しするのは地底世界に行った男、リチャード・バード少将について。単なる都市伝説かと思いきや、彼の残した日記にはその詳細が克明に記されていたんだぞ。 You know? 国民的英雄。1888年、アメリカバージニア州で生まれたリチャード・イブリン・バードは37歳の時、航空機による初の北極点到達に成功したんだ。1929年には天候変化が激しく、航空機での探査は不可能と言われていた南極点上空飛行を達成。この第一次南極探検で彼は南極大陸を縦断する海峡は存在しないという大発見をしている。これらの功績からバードは国民的英雄となり、アメリカ軍における最高位の勲章である名誉勲章を受賞。海軍少将の階級にまで上り詰め、極地探検のスペシャリストとして世界的な有名人となったんだ。バードちゃん、どんな頭お花畑かと思ったら随分立派な人ですわね。こらヤミリ君、国民的英雄を頭お花畑呼ばわりするんじゃない。実はバードはかのフリーメイソンのメンバーでもあって、しかもかなり高位のマスターメイソンだったんだぞ。 You know?1946年、バードは大規模南極観測プロジェクトハイジャンプ作戦の指揮官となった。そして翌年の2月、バードは地底世界に迷い込み走るマンモスを見たんだ。しかし実はこの話、彼の存命中に語られたわけではない。バードの地底世界の話を公表したのはこの男、作家のレイモンド・バーナード。彼はバードが68歳で亡くなってから12年後、書籍空洞地球史上最大の地理学的発見を発表した。その中でバードの体験談として紹介したんだ。レイモンドによると、バードは帰国後しばらくは口を閉ざし沈黙を貫いていた。しかし亡くなる直前になってようやく重い口を開いたというんだ。どうして黙ってたのかしら。私でしたら SNS に上げてインフルエンサーになって闇人形団体を立ち上げて人間たちに復讐。やめるんだヤミリ君。闇人形団体結構怖いぞ。この時紹介されたバードの体験談はマンモスを見たところまでだったんだが、この話にはまだ続きがあったんだぞ。バードの日記。バードの死去から40年ほど経った頃、親族の協力で彼の私的な日記が発見された。その日記はこんな風に始まる。この日記は世に知られてならない情報を秘密裏に書いたものである。そこには1947年2月、地底世界に迷い込みマンモスを見たその後に起きた出来事が克明に綴られていたんだ。日記によると、マンモスを見た時気温を測ると摂氏23度。おかしい、ここは南極だぞ。眼下を覗くと街のようなものが見える。ありえない、どういうことだ。パニックになったバードたちが飛行機を操縦しようとすると、機体は反応しなかった。その時バードの飛行機の横に光り輝く機体が飛んでくる。円盤のようにも見えるが、飛行機なのだろうか。何あのマークは。その機体には見覚えのあるあのマークがついていたんだ。そのマークはハーケンクロイツ。アドルフ・ヒトラー率いるナチスのシンボルだったんだ。なぜナチスがこんなところに。バードが混乱していると、ラジオからはドイツなまりの英語が聞こえてくる。遠くにうっすらと管制塔のようなものが見えた。実はナチスは南極に秘密基地を作っていて、地底世界も発見していたとの噂があった。すでに地底人とも接触があり、敗戦後ヒトラーは地底世界に逃げ延びたとも言われている。またナチスは円盤型の秘密兵器を開発しており、たまに目撃される UFO は宇宙からではなく地底からやってきているという人もいるんだぞ。ヒトラーが地底に。私だって
ヒトラーと張り合うのはやめなさい。ハーケンクロイツを見かけた後、バードはいよいよ地底世界へと誘われるんだぞ。その後、バードの日記は記憶をたどりながら続く。バードの飛行機は見えない力に動かされ勝手に降りていった。緑の大地に着陸すると何かが近づいてくる。あれは巨人か。髪の毛は光り輝く金色で、人間よりかなり大きい者たちが数人歩いてきたんだ。彼らは武器は持っておらず、落ち着いた様子で微笑んでいる。リチャード・バード少将、我々の領域へようこそ。我々はあなたに危害を与えるつもりはありません。安心して扉を開けてください。バードは飛行機から外に出て、彼らと共に小さな円盤のような乗り物に乗り込んだ。その乗り物は光り輝く街に向かって移動する。なんと美しい街なんだ。これは全てクリスタルでできているのだろうか。そして乗り物は大きな建物の前に止まる。中に入ると温かい飲み物が手渡された。なんて美味しいんだ。これは今までに飲んだことがない味だ。それからバードラは奥に進み、美しい部屋に入る。部屋の前には長テーブルが置かれ、一人の男性らしき者が座っていた。やはり輝く金髪で非常に美しい姿をしており、マスターと呼ばれていた。そして彼はバードに語り始めたんだ。巨人を駆逐してやる。駆逐するんじゃない。この後、マスターと呼ばれる地底人はバードに重要なメッセージを伝えたんだぞ。バード少将、我々の領域へようこそ。ここは地球内部の世界です。マスターと呼ばれる者は落ち着いた微笑みを浮かべ言った。彼らはバードが人類へのメッセージを託すに値する人物だと思い、ここに招き入れたという。バードは人格者で、地表世界で人望があると彼らも認めていたようなんだ。地底の人々はこれまで地表人類の戦争に干渉してこなかった。しかし地表人類はとうとう原子力を手にし、それを実際に使用してしまった。原子力、そして原子爆弾は人類が扱うべき力ではないと彼らは言う。穏やかに微笑んだマスターの表情は悲しげにくぐもった。そしてこう続けたんだ。我々は地表人類の権力者たちに何度も警告を与えていますと。アメリカ当局はすでに地底人類の存在を認知しているというのか。バードにはにわかに信じがたかった。我々はメッセージを送り続けていますが、彼らは警告を聞き入れない。世界の存続よりも権力を守りたいという人たちがいるのです。なんということか。愛する祖国はこれらを隠して戦争を続けてきたのかと、バードは愕然とする。マスターは彼を真剣な眼差しで見つめ、そして言った。このまま戦争を続ければ世界は終焉を迎えます。マスターによれば第二次世界大戦はその前兆に過ぎないという。そして言ったんだ。地表人類がこれ以上世界を壊そうとするならば、彼らも手段を選ばないと。バード少将、このメッセージをあなたが地上に持ち帰り人類に伝えるのです。マスターが話し終わると、バードは自分の飛行機に戻された。そしてまた見えない力で押し上げられ、気づくと周囲は氷と雪に覆われた山々だったんだ。ベースキャンプでは連絡が取れなくなったバードを心配していたが、無事通信が戻り、単なる通信障害ということになっていた。バードは知らぬ間に2750キロも飛行していたことに驚いた。私も地底人からの警告を伝える係やりたいですわ。君は選ばれないんじゃないかな。なんでよ。ねえ、呼んでよ、呼んでよ。やめるんだ、ヤミリ君。そんなにいいものじゃないんだ。地底から帰ったバードは死ぬまで苦悩することになったんだぞ。 You know? 地底世界の真実とは。帰国して3週間後の3月11日、ペンタゴンに呼ばれたバードは体験してきたことを包み隠さず報告する。当時の大統領ハリー・エストルーマンにも報告されたのだが、バードはその場で拘束され、7時間部屋から出してもらえなかった。そして当局からこう命令されたんだ。人類のためにこのことは生涯決して他言してはならない。実際にその後亡くなるまでバードは軍の厳密な監視下に置かれる生活を強いられた。軍人であったバードは命令に逆らい、地底人からの警告を公表することなど到底かなわなかった。だが彼は死ぬまで苦悩し続け、不遇のうちにその生涯を終えたという。地底世界や地底人など普通に考えればファンタジーの話だと思うだろうけれど、バード以外にも地底世界遭遇の体験談を残している者は意外なほど多くいるんだ。そして最近では元 CIA 職員がアメリカ中枢が地底人の存在をひた隠しにしている証拠として機密文書を公開している。国民的英雄のバードが必要なまでの軍の監視下に置かれたのも、何かどうしても隠したい事実があったからではないだろうか。諸君、無理せずでいいんだぞ。死んでよ、死んでよ。おい、落ち着くんだぞ。ヤミリ君、ヤミリ君。